んだこいつら。痛いではないか。邪魔だよヨナ。ほら待たぬか。我を無視するつもりか。選ばれし存在である我を害虫のように扱いよって。どうやったらヨナを助けられるの。我が魔物どもを一掃すればあの魔法陣を解けよ。そんなことできるの。我を誰と心得る。汝に力を与えし城の書であるぞ。見くびるでない。早く何とかしてしろ。我の名を略すでない。どんどん魔物が出てきてるよ。我に歯向かうとは愚かな。死んだ万象を言葉で修飾できるこの白の章を相手に、相手に。どうしたの。思い出せぬ。お前が力任せに打ったせいで記憶が飛んだらしい。そんな。とにかく何とかしなきゃ。シロはあの黒い魔物の血を吸ったの。血は音は言葉は血か。どうしたのシロ。これは記憶。大丈夫、しっかりして。奴らを倒すと力を取り戻せるらしい。これは魔法の力。これこそが偉大なる我が白の書。待ってろヨナ、すぐ行くからな。これで終わり。
う簡単にはいかぬらしいな。いきなり襲いかかるとは知性の感じられることだ。とはいえ2匹を同時に相手にするのは骨が折れる。動く石像に喋る方か。どちらもおとぎ話ではないぞ。鹿と戦え。あれは防御結界。何それ。防御欠陥な敵には剣も魔法も用をなさる。さあどうすれば。防御欠陥を張っているやつは動くことすらでき、動いている方から倒せる。また交代。先から目を離すでない。分かった。今だ。とどめを刺すのだ。筋を見極めて一気に片付けろ。避けるので精一杯だよ。これも白の力？そうらしいな。頼りないな。しっかりしてよ。攻撃の契機だ。雑魚が湧いてきたぞ。蹴散らせ。まず小さい奴らを倒せ。気を抜くな。謝るのは僕の方だ。ごめんね。怖かったね。早く家に帰ろう、ヨナ。
何やら剣論であるな。この神殿古そうだもんね。早く出よう。間に合ったようだな。お兄ちゃん、月の涙なかった。お兄ちゃんをお金持ちにしてあげたかったのに、ごめんね。ヨナ、なんだこれ。黒門病か。うん。いつからだ。変な咳をするようになったのは1ヶ月前。その病にかかった人間は全身に黒い文字のような文様が広がり、やがて死に至る。うん、知ってる。ヨナ、今はそっとしておけ。どうしてヨナなんだ。何も悪いことしてないのに、どう僕たち兄弟ばかり、なんでこんな目に。我とて助ける方法があれば助けてやりたいのだが。小さいのに。今は誰とも話す気になれない。
よう、無事だったのか。東門から出たと聞いて心配。なんだその本は。あ、これはその我は偉大なる白の書であるぞ。敬ってもらって構わんぞ。へえ、白の書って喋るんだな。知らなかったよ。え、白のこと知ってるんですか。今歌ってた歌に出てくるんだよ、白の書って。あ、歌？そう、村に昔から伝わる古の歌さ。古い言葉だからね、何言ってるかわからないだろうけど。その歌、どんな意味があるんですか。意味って言われてもな、あんまり詳しくはないんだが、いつかこの世に黒の書が舞い降り病を撒き散らす。だがそれに抗う白の書が世界を救うって感じかな。どうしたんだ一体。いや、何でもないです。それでどうやって白の書は世界を救うことになってるんですか。さあね、私もそこまで詳しく理解して歌ってるわけじゃないし。そうなんだ。しょげるなよ、物知りポポルに聞いてみたらどう。黒の書が世界に最悪をもたらしたとき、白の書が現れ、封印されし言葉で黒の書を下ろし最悪を消し去るって言われてるの。封印されし言葉って正確な記録が残っていないのでよくはわからないけど、何か魔法のようなものらしいわ。どうしたの？白の書が病を消し去るって古の歌に書いてあったんですよね。そして封印されし言葉、あの神殿で石像を倒した時に我が吸ったものが封印されし言葉ということか。そうだよ、白、白さえいればヨナの病気は治るんだ。そんな、これは昔の言い伝えなんじゃ。だけど白の書はこうやって実在してるんです。病を治す言い伝えもきっと本当だ。しかし肝心の黒の書の在りかがわからぬ。それは記録には書かれていないわ。
封印されし言葉も一つとは限らないし。だが魔物たちと封印されし言葉は浅からぬ関係があるようだな。じゃあ僕が手当たり次第に魔物を殺していくよ。そんな危ないこと。量をこなして質を得るつもりか。ここにじっとして何もしないよりマシだよ。僕は行く。ヨナのために。でもそうなら仕方ないわね。最近崖の村という場所で魔物が出ていると聞いたわ。北平原の橋の修理が終わったらしいから、そこを渡っていけば行けると思う。地図に書いておいたわ。もしかしたら封印されし言葉はそこにあるかもしれない。村長の家を訪ねてみるといいわ。崖の村で一番高いところにある建物よ。わかった。あんまり無理をしないでね。本当に無理しないでね。歌い継がれてきただけはある。耳に馴染むいい歌であったな。本にも耳があるの？実は北平原にいるイノシシが村人を襲うようになったんだよ。どうにか逃げ帰ってきたらしいが、このままにしておくわけにもいかないだろうし。退治してくればいいんだね。報酬は弾むよ。わかった。あとイノシシを倒したんだったらイノシシの牙を採取しておくといい。いろいろ便利に使えるからな。こんにちは。お、どうしたんですか？何か困ったことでも？ああ、そうなんだよ。村で飼ってる鶏についてなんだけどさ、この頃卵の数が減っててね。どうもおかしいと思ったら、産んだ卵を隠してるみたいなんだよ。気持ちはわかるけど、卵は貴重品だからね。そこで卵の隠し場所を見つけて、ついでに回収してきてほしいんだ。任せて。みんなから話を聞けば隠し場所が見えてくると思うから、よろしく頼むよ。狩りへ出る前には戦いに。いらっしゃい。
作りし薬は効かぬ。でも探せばどこかに。一時的に楽になる薬ならあるだろうが、根本治療はできぬ。やっぱり。だが伝説がまことなら、我があの娘を救うのであろう。そうだね、ヨナは助かる。国門病もきっと治せるはず。その息だ。いいところに来たわね。いいよ。チューリップの球根を3個お願いしたいの。海岸の町でしか売ってないから遠出になっちゃうのよ。いつもこんな面倒な買い物を頼まれるのか。買い物は頼まれるけど、でも面倒だとは思ってないよ。これでお小遣いをもらって、僕ら兄弟は暮らしてるんだ。みんな楽な暮らしじゃないのに、僕らに仕事をくれる。むしろ感謝しなきゃいけないのはこっちの方だね。そうか、なら頑張らないとな。うん。鶏の卵の隠し場所？物陰に隠してあったのを見つけたことがあるよ。物陰、家、木、門、壁、考えられる場所は多いな。鶏の卵の隠し物陰。ところにいらしたわ。お仕事を頼みたいのだけどいいかしら。うん、大丈夫だよ。子供たちのために夕食は毎晩羊の肉を使っているのだけど、最近取れる量が減って毎晩は作れそうにないのよ。そこであなたに直接羊狩りを依頼したくてね。わかった。まったく、なぜ我がヤギ狩りなど。あれは羊だよ。どう違うのだ。全然違うよ。白くてモコモコしてるのが羊で、スッとしてるのがヤギ。人間だって毛の長さやスタイルは違うではないか。うん、ここの水門よく壊れるんだよ。いくら直してもキリがなくて、苦労させられてるよ。すまないね。子供たちが勝手に乗ったりしないよう見張る。毎度。
南平原の先にある海岸の町は、ヨナちゃん大丈夫？
この村の鶏ってなぜか高い場所で卵。高い場所、噴水のあたりが怪しいかな。すまない。崖の村に荷物を届けてほしいんだが、頼めるか？助かるよ。中身は割れ物だから、転がったり吹っ飛んだりしないでくれ。崖の村の村長さんの家なんだ。村で一番たっ…羊狩りなど。簡単にも程がある。いや、これで結構大変なんだよ。すぐ逃げるし。魔法で撃てばよかろう。ああ、どうした、守るか。確かにそうだね。魔法で撃てば近寄らなくても倒せるね。あともう一つ教えておかねばならぬことがある。何？急に叫ぶな。耳がおかしくなる。シロがいれば世界を、ヨナを救えるんだ。果たしてそれは誠であろうか。シロってただの口うるさい本じゃなかったんだね。無礼な奴め、今後は丁重に扱うがよ。ああ、あ、くそ、嫌な音がしたな。何かが割れる音がしたね。これでは届けても意味がなかろう。戻って謝った方が良くないか。そうかも。
イノシシだ。あの程度ならお前にも狩ることができる。あいつ強いんだよ。辻狩りなど簡単にも程がある。いやこれで結構大変なんだよ。すぐ逃げるし。魔法で撃てばよかろう。ああ、どうした、守るか。確かにそうだね、魔法で撃てば近寄らなくても倒せるね。あともう一つ教えておかねばならぬことがある。何？急に叫ぶな、耳がおかしくなる。ああ、あ、くそ、嫌な音がしたな。何かが割れる音がしたね。これでは届けても意味がなかろう。戻って謝った方がよくないか。そうかも、シロがいれば世界を、ヨナを救えるんだ。果たしてそれは誠であろうか。シロってただの口うるさい本じゃなかったんだね。無礼な奴、今後は丁重に扱うがよい。あの程度ならお前にも狩ることができよう。あいつ強いんだよ。やっぱり無理。
なんだか静かな村だね。陰気な村だ。どうせろくでもないことが起こるんだろう。シロはもうちょっと言葉に気をつけようよ。